ちの核シェルターってさ、うちの父親と母親が寝る場所しかなかったんだよ俺と姉ちゃんの場所ねえんだよ行ってみましょう。高校上がった時に家引っ越してきて、あの例の、青い炎にも出てきた核シェルター付きの家な核シェルター付きの家なんだけどさ、みんな青い炎を見てさ、あんな巨大な建物を見て本気にしないでよ。そんなはずねえだろ、あんな天井高くねえよ。うちの家緑山スタジオじゃないんだからもっとちっちゃいよ、普通サイズ。核シェルターもなんだろう、核シェルターすごいよ。うちの核シェルターってさ、うちの父親と母親が寝る場所しかなかったんだよ俺と姉ちゃんの場所ねえんだよ。で、俺と姉ちゃんの場所はっていうふうに親に聞いたら、あの年男と秋子が間に合うたらこの絨毯で寝ればええって言ってんねんけど言ったんだけども間に合わないことが想定されてるわけだよなもう本当にうちの親すごかったんで、面白かったんだよもう自分らさえ生き残ればいい。で、いやでもうちの息子も娘も大事な息子と娘やから間に合えば入れてあげようっていう考え方でさ